はい、皆さんこんばんは、澤田です。今日はキャンプ場から、キャンプ飯を、紹介したいと思います。実はですね、昼間明るいうちに撮影をしようと思ったんですが、まさかの大雨で、このタープの下であまりにも雨音が強くて、撮ることができませんでした。で、夜になって雨が上がったので今から撮影なんですが、ちょっと暗いので照明がないので、ランタン2つ焚いてるんですけど、それはそれでなかなかいい感じの絵が撮れるんじゃないかなとは思うんですが、ちょっと見にくいかもしれませんが、紹介していきたいと思います。今日作るのはこちら、はい、フルーツカレーですね。材料の方をじゃあ順番に説明していきたいと思います。まずはこちら、暗いですね、合いびきのお肉ですね。はい。で次にフルーツカレーなので、家にある、果物とか、野菜を全部、入れてもらえばいいんですけど、今回こちら、パイナップルのスライスですね。たまたまこうやって、スライスで売ってたので、パイナップル、あとは、オレンジつってますか、オレンジで、リンゴですね。今の時期だと梨もあったんですけど、梨だと試してみたんですけど、ちょっと水っぽくなるんですよね。なので梨は梨ですごい美味しかったんですが、リンゴにします。であとはバナナで、キウイですね。で、玉ねぎで、あとはカレーのルーになります。で、お子様がいらっしゃる、場合ですと甘口の、カレーのルーを使っていただくとは思うんですが、フルーツ自体の甘みがすごくあるので、パウダーの、辛み増しみたいなものを大人の方はかけた方が、美味しくいただけるんじゃないかなって思います。あとすいません、出し忘れてました。あと人参が入ります。はい、人参、そうですね、人参と、あと調味料としては、特に、何もありません。塩コショウと、あとちょっと、ワンポイントでっていうか、おろしにんにくが入っても美味しいと思います。はい、じゃあ材料の方を切っていきたいと思います。はい、材料の方を切り終わりましたので、今度はですね、切ったフルーツを、すりつぶしていきたいと思います。で今回、こちら、フードプロセッサーですねを、今回キャンプに持ってきました。最近電源が使えるサイトが、皆さんもキャンプやられる方は電源サイトとか、ご存知だとは思うんですが、僕も、電源サイトを借りることが結構多くてですね、夏は、扇風機とか、そうですね、何かと電気、充電、携帯の充電やカメラの電池の充電などもあるので、電源を借りることが多いです。なので、今回フードプロセッサーを使って、今切った野菜とかフルーツを、すりつぶしていきたいと思います。じゃあ順番に入れていっちゃいますね。りんご、玉ねぎ、これかな。
でキウイ、オレンジ、ちょっと虫が入りましたね。虫だけ除いてキウイとオレンジ、そうだ、忘れてました。ごめんなさい。先にちょっとひき肉だけ、軽く炒めておきます。ちょっと一回お休み。はい、じゃあ炒めたひき肉に今すりおろした野菜と果物の、すりおろしたものを入れていきたいと思います。火は弱火から中火ぐらいですね。中火だとちょっと強いかもしれないので弱火ぐらいで煮込んでいきます。はい、これですね。すりおろした野菜とフルーツ入れていきます。よいしょ。ちょっとまだはい、じゃああとバナナが入ります。でかなりの水分なのでだいぶ煮込むので結構時間かかります。このカレーは。ただできた時はめちゃくちゃ美味しいです。もう今日ね、大雨で、まさかの大雨で昼間明るいうちから本当は撮影しながら調理をするつもりだったんですが、こんな時間になっちゃいました。まあ夜は長いのでゆっくり作りながら楽しみたいと思います。実は今日このキャンプ場、僕一組だけなんですよね。なのでもう貸し切り状態なので、まあ管理人さんも騒いでもらってもいいですよって言われたんですけど、別に騒ぐつもりはないんですが、まあ遅くまでこうのんびり楽しみたいなと思ってます。まあだいたい僕平日しかキャンプしないので、まあただ今週末は友達とキャンプに行くので、まあ土日で行くんですが、まあほとんど僕平日キャンプなので、だいたいいつもまあ夏休みとかでなければゴールデンウィークとかでなければ、まあほぼほぼ貸し切りみたいな感じですね。はい、こうやってゆっくり煮込んでいきます。水分を飛ばしながら煮込んでいきます。はい、途中経過ですね。まだまだ煮込んでいきますが、だいぶ水分が飛んできました。もう少し煮込んでいきたいと思います。あと今日ですね、実は、前回動画でお伝えした動画撮ったんですけど、いつも持ってきている羽釜ですね、ご飯を炊く羽釜を、動画を撮ったので実は家に忘れてきてしまいまして、実は隣で見えますかね、シェラカップでご飯を炊いてます。1合だけなんですけど、はい、シェラカップでご飯炊けるっていうのは皆さんご存知ですよね。知らないのかな。シェラカップでご飯も炊けます。またこのシェラカップでご飯を炊くっていうのも撮りましょうか。今撮りましょうか。今やりましょうか。今やりましょう。はい。お米は、普通通り、洗って30分以上、水につけておきました。でシェラカップの、上に
アルミホイルを、水ももちろん適量入れて、で、こっちですね、こっち取りましょう。アルミホイルをかぶせてます。でポイントは、吹き出すまで、蒸気が吹き出てくるまでちょこっとだけ蒸気が吹き出てくる、隙間を開けておきます。で蒸気が吹き出してきたら、一気に、火力を弱火にします。でその時アルミホイルの蓋を開けてちょっとかき混ぜておくと、焦げ付きにくく失敗しにくくなります。で弱火にした時に、このアルミホイルの隙間を、閉じます。で弱火で、10分ぐらいですかね。弱火で炊きます。で炊き上がったら蒸らしですね。火を止めて蒸らして10分、それも10分ぐらいですかね。蒸らして美味しいご飯が炊けてるというやつですね。シラカップでご飯も今回羽釜を忘れてきてしまったんで、シラカップでご飯炊いてます。1合なのでね、僕1人だけなので、1合だけなので、クッカーは最低2合なのかな。なのでシラカップで今回、炊いてますと言いながらカレーを煮込んでます。実はあともう一品作る予定なんですよね。でカレーもこれ実は、量が多いです。1人分以上あります。3人分ぐらいあるかな。当然当たり前ですけど残ることを前提で作ってますけど、ちゃんと容器に入れて、持って帰ります。カレーはね、少量作るのって結構難しいんですよね。なので多めに作っちゃいます。連泊する方だとね、本当に翌日とかも食べれますし、蒸気出てきましたね。ちょっと見えますかね。カレーの方の蒸気じゃなくってこっちの蒸気ですね。で火を一気に弱めます。消えちゃった。本当にもう弱火にします。でこの時に蓋を開けちゃってもいいんですが、あれ、手袋がないのでちょっと布巾で、この時にちょっと開けて中の様子を、見てもいいですね。ちょっと水が多かったかな。そんなことないですね。ちょうどいいですね。でちょっとかき混ぜしておくと失敗しにくいです。かき混ぜておくと失敗しにくいです。でもう一度アルミホイルを今度完全に閉じちゃいます。熱っ。完全に閉じて弱火で10分ぐらいですね。はい、完全に閉じちゃいます。本当に弱火で大丈夫ですね。カレーが大変なことになってる。よいしょ。だいぶカレーも煮詰まってきました。はい、だいぶ煮詰まってきたので一旦火を止めてルーを入れていきたいと思います。今回これこのルーを使うの初めてなんですよね。普通と変わらなさなんだこれ。へえ、なんかこんなペーストっていうのがついてるので、こいつを先に入れる
タイプのルーみたいです。で普通にこのルーですね。はいはい。じゃあ先にこのペースト、美味しそうだなこれ。ペーストを先に入れて、でルーを入れると。よいしょ。もう少し大きな鍋にすればよかったな。映像ではお伝えできませんが、かなり美味しそうな匂いがもうすでにルーを入れてしてるので、フルーツ煮込んでる時でもすごい甘い香りがしてたんですけど、ルーを入れてもう本当に美味しそうな匂いがしてます。あとはもう少し煮込んだらもう完成ですね。いやこれもういいんじゃないか。もうなんかお腹空いちゃってるんでもう待ちきれないんですけど、ご飯の方見てみましょうか。よいしょ。ご飯の方はもう10分以上蒸らしているので、ご飯の方ははいこんな感じで見えますでしょうか。しっかりつやつや、ふっくらつやつや炊けてます。はい、シェラカップでご飯も炊けるということです。はい、じゃあまたちょっと蓋をして保温しておきますね。もうちょっと我慢できないのでもうこのぐらいにしたいと思います。カレーの方に戻します。はい、もうだいぶ美味しそうな匂いがしててもう我慢できないので、もう今日はこのぐらいにします。であともう一品作ろうかなと思ってたんですが、もういいかなということで今日はもうカレーだけっていうことにします。また、今日作ろうと思った、レシピはですねまた別の機会に、ご紹介したいと思います。はい、だいぶ煮詰まってきましたのでもう火を止めて、もうこれでいただいちゃおうかなと思います。はい、じゃあちょっと盛り付けますね。はい、盛り付けました。いかがでしょうか。美味しそうじゃないですか。見てください。こちらちょっと暗くてごめんなさい。はい、またぜひ皆さんもね、作って実際にね食べていただいたらもう本当に美味しいっていうのが分かると思います。僕が、食レポというかレビューしてもあまり美味しそうどうなんですかね。美味しいとしかもう僕も言いようがないので、すいません。はい、皆さんで作ってみてください。はい、また、この動画ねいいなって思ったら、高評価ボタンと、あとチャンネル登録の方もね、してもらえれば嬉しいです。はい。